こちらは真庭市上水田にある備中金地穴です。入るとそこは別世界が広がっています。道内は年間を通して9度と、夏はひんやりと涼しく、冬は暖かい鍾乳洞です。備中金地穴は平安時代の文献に残る日本最古の鍾乳洞としても知られています。高さ3メートル、直径5メートルの石筍、道内富士。日本一とも言われる22階層の鍾乳石からなる五重の塔。鍾乳洞の長さは800メートル以上で、そのうちおよそ300メートルが観光として公開されています。奥へ進むと腰をかがめて歩かなければならないところもあり、その奥はどうなっているのかと冒険心をくすぐられます。洞内にはコウモリも飛び交い、まさに地底を探検しているよう。この日も家族連れが涼を求めて観光に来ていました。備中金地穴は平日は午前10時から午後5時まで、土曜日曜祝日は午前9時30分から午後5時まで開園しています。